おはようございます。速稼塾の久保です。今日はですね、資産構築 1.4 倍というお問い合わせとお申し込み、そして、サインアップをですね、この11月は、本当に多くいただきました。多分ね、今までの中で一番多い人数が参加したんじゃないかと。もう数十名という方ですね。数字も本当に二十数名で大げさになりましたが、30に近いですね、27か28名で、あとはエントリー用紙をお送りした方もあと10名ぐらいいらっしゃるんで、その中の数人がですね、また参加されると思いますから、今月はですね、30何名とかになるんじゃないかなと思いますけども、実際まだ反映されてない部分があるんで、それが契約したよってことではないです。ただやっぱり加入者の方がやっぱすごく多いのと、問い合わせもいただいてですね、私はもう書類を送るだけでかなり費用をかけましたそういうことになってますんで、もう今回が最終です。お前最終だっつってからね、何回も撮ってて何やってんだっていうことですけども、これだけ反響があったらもうワンプッシュしようかなと思います。あと10日ですね。一応11月末で、募集終わりますんで、この資産構築 1.4 倍、1.4 倍どういうことかって言ったら、ざっくり言うとですね、振込手数料とか税金とかをちょっと考えずにお伝えしますけども、あなたの手元に10万円があったら、それが10ヶ月後にですね、14万になるわけですよ、ね、これすごくないですかってことですよ。100万だったら140万です。もちろん20万とか30万でも50万でも OK です。10万円一口なんで、10万円に消費税がついたりとかね、振込手数料がついたりして、多少変動しますけども、そんなに変わんないです。私の、お伝えできるのは、10万円が、13万5800円ですか。こんな形で、振り込まれております。で、振り込みの形なんですけども、受け取り方によってはですね、主にこれを用いるんですけども、10ヶ月にわたって10分の1ずつ毎月受け取るみたいな形がね、安心じゃないかと思います。10万円入れとくと、毎月、1万4000円にちょっと手数料引いた1万3580円が10回バックされるわけですよ。これだけでももう強いインパクトがあると思うんですよ。もうだから6回戻ってきたら元金なんで、あとはずっと利益、6回か7回ぐらい受け取ったらもう元金ですから、じゃあこれはですね、本当なのとか怪しいんじゃないのって もちろんね、思われる方いると思いますし、私も最初は当然そうでした。だって日本の金利と日本の価格に慣れてますからね。ただやっぱり広く世の中を見てみると、例えばインドの銀行なんて利息が 9% ね、 9% 以上あるわけですよ。年利が 9% 普通の銀行ですよ。でインドにお住まいの方はインドの銀行に預けてると。日本の銀行なんて別に預けてないですからね。我々は日本の銀行が固いと思ってますけども、じゃあ日本の銀行が世界一固いんですかって言ったら、全然世界一じゃないですからね。じゃあシンガポールの銀行とかスイス銀行とかアメリカのマンハッタンにもいっぱい銀行ありますけども、じゃあアメリカの方はアメリカの銀行が安心って言って預けて、金利をいただいてると。でシンガポールの方はシンガポールの、銀行が安心って言って預けて、でシンガポールの会社に勤めて、で、お金を受け取ってると。だからね、自国主義なんですよ。もう日本人は特にそうです。日本以外のことはよくわからないし、わからないから怪しいって言うんですけども、だって東南アジア行ったら 4% とか 5% の年利とかってそんなありふれてますからね。でシンガポールとか 7% とか 8% とかもっと高い金利もあるわけですよ。それをもう普通の国民が預けていって、あ、日本の金利って安いのね、どうしちゃったの、潰れちゃうのって感じで見てるわけなんですよ。で我々はなぜかですね、日本の銀行以外は怪しいと、そんな高い金利がおかしいと思うわけなんですけども、日本の銀行だって別にね、30数年前とかは金利が 7% とかですね、多いところでは 10% 超えるような運用益も出てたわけですよ。じゃあこういった現実を、それ時代なんですよね、時代、日本っていうのも成長期っていうのはそんな金利だったんですよ。とにかくお金を集めて施設を作ったりとか人件費を払えばもっと大きくなって利益になって帰ってくるから、どんどん突っ込めの時代だったんですよ。でご覧のように日本ってのは成熟してしまったんで、今は投資金額があんまり大きなリターンにならないです。で会社を作っても儲からないからなんですよ。道路を今更作ってもそんなに交通量が増えないからなんですよ。ですんでですね、日本の、金利っていうのは落ち着いてしまったんですけども、ただ世界に目を向けてみるとですね、金利差とか価格差っていうのは今でもあらゆるところで生じてますから。でグローバリゼーションっていうのに乗ったりとかですね、外国の情報を取ってみると、その 1.4 倍になるのなんてそんなに高いものではないかなということがあるんですよ。もちろん安全度とか安心度とか信用度とかっていうバランスがあるんで、
でも3なんか年利でね 100% とか 200% とか 500% とかいうところに突っ込めて話じゃないです。そういうのは今度もっともっと資金ができてからお伝えしますけども、今のところはですね10万円が14万になるぐらいのことで、4万円の利益のために10ヶ月ちょっとやってみませんかってことですから。でこれはね無労働追加資金なし、追加資金どころかサインするのに本当に最初の手数料が9800円ね、いろいろでかかるんですけども、それ以外は何もかかんないんですよ。うん、それ以外は増やしたいお金をポンと入れとくっていうことだけですから、本当何のリスクもないというかね。じゃあ9800円を惜しんでこれを、あそんな話あったのねっていうふうにしてしまうのか、それともまあね9800円と投資金額ぐらいだったら、まあ11万とか12万ぐらいですけども、これで世の中見識が広まるんだったらちょっとやってみようかな、もしくはこれでもしねなんかの不測の事態が起きてお金取られちゃった詐欺だっつって、私もねこの10万円のことで詐欺はしないですからね。で、現実受け取ってますし、私の例えば Facebook とか私の会社の社員とか、つながりある身内とか、家族もそうですけども、誰に聞いていただいても毎月毎月お金を受け取ってるって言いますからね。だからねもう警戒しすぎるとチャンスを逃すんですよ。で飛び込んでみないといけないことはあるんですけども、リスクは私が全て取りました。私はこの 1.4 倍にたどり着くまでにあらゆるものをやってきて、大半は9割は私取られ損です。運用できなかったんですよ。でずっとお金が増えてるものだけをこうやって動画にしてこの顔出しでですねお伝えしますからね。もうこれがもし嘘だったら私の番組も Facebook も YouTube ももう詐欺野郎で溢れるわけですよ。だからそのリスクを負ってでもお話してるってことですね。ぜひですね、まあ別に進めてるわけなんですけど、入ってもらわなくても私は個人的にお金が増えてるんで別にいいわけなんですよ。あなたが入ってくれたからって言って私がねなんか儲かるわけでもなんでもないんで、まあ多少儲かりますけども、それを目当てに言ってるわけじゃなくて、こういうことをまあ利用してですね生活を楽にしてもらいたいんですよ。 1.4 倍楽になるわけですからね。これすごくないですか。どんなに働いても 1.4 倍楽にならないですよ。給料を上げるのが10年とか20年かかっても数百円とかいうレベルのこの時代ですよ。トヨタ自動車だって1000円給料を上げたらニュースになりますからね。もうこういう時代なんで、やっぱ我々は労働も大事なんですけども、労働ではないお金の作り方増やし方、要するに金融ってものもですね、ファイナンスってものにも目を向けてみてはいかがでしょうかという今日の動画でした。本日もですね最後までご覧いただきましてありがとうございました。勝手なこと喋ってすいません。まあでもね本当に乗ってみたら分かりますよ。もう久保この野郎嘘つきってね言ってもいいんです。本当に増えなかった、2ヶ月後にお金が受け取れなかったらそう言ってください。で今参加していただくと、今っていうかもう今月が一応終わりなんでね、11月末なんで急いで参加していただくと、すでに1月から受け取れますからね。1月からですよ。まあ1月といえばもういくつ寝るとですけども、1月に受け取れるわけですから、もう数年後っていう話じゃないですからね。まあご検討いただければと思います。よろしくお願いします。